てめえら特大のケツの穴に煩い向きな。銀滝、この国を壊すのも守るのも俺たちしかいねえだろ。かつて共に戦い、共に全てを失った俺たちが、お前はもう俺から何者も守ることはできねえよ。俺はてめえが百のものを捨てる間に千のものとつながってきた。俺たちはよろずを守ってきた三人だ。俺たちはよろず屋だ。俺たちが守るものなんざもう何もねえ。ん時お前はもう一度全てを失う。お前は残念だったな、銀時。俺の勝ちだ。先生、また俺に原骨でもくれに来たか。もういねえよ、先生なんて。気に食わねえな。てめえの原骨で止めるしかねえんだ。その残った右目ひんむいてよく見やがれ。今ここにいんだ。一度たりとも見失っちゃいねえ。この拳を振り下ろすべき相手は、二度と剣を握ることもできぬでしょう。この目に焼き付いた仇が幕府一つであればどんだけ楽だったか。この目に焼き付いたお前の面を思い出すたび傷がうずきわめく。なぜ、なぜ俺たちなんぞを選んだ。銀時、自らを斬るよりよっぽど痛え仇を討とうとしてんだろう。高杉、俺はお前なんぞを選んだ覚えはねえよ。俺は吉田松陽の弟子、坂田銀時だ。俺はまだ破門されてなかったんだな。ヤタガラスが告げし天啓に二度目はない。松陽の弟子たちよ。